ジャンプやウェーブ、バンクなどが設置された1キロのコースを時速およそ100キロで滑るスキークロス。この競技でオリンピック代表をつかみ取ったのが、オリンピック、ずっと目指してた舞台で、どんな舞台なのかなって本当にすごく、楽しみだし、興味もあるし。胎内市出身の菅井亮選手です。もともとアルペンスキーでオリンピックを目指していた菅井選手ですが、4年前平昌オリンピックへの出場が叶わなかったことからスキークロスへの転向を決断しました。今足の部分を重点的に鍛えてます。はい、そうですね、太ももとか、なんだろうな、背中とかも鍛えられます。加速につながるような部分、スキーで一番重要な部分です。初の大舞台を目指し練習を積み重ねた菅井選手、去年3月のワールドカップで初めて表彰台に上ると、今シーズンも7位入賞を果たし、悲願だったオリンピックへの切符を手にしました。北京オリンピックでは、まずは、金メダルを取ることを目標に、そしてその姿を、先ほど申した通り、家族だったり、それから応援してくれる方々皆さんに見ていただければなと